せもそれらが結ばれるのは真の像。風の中でも負けないような声で届ける言葉を今は育ててる。時は枕木、風は肉肌、星はうぐすな、ないような声で届ける言葉を今は育ててる。時は枕木、風は肉肌、星 Drop it.